皆さん、こんにちは。カメランドイムラン TV のカメランです。イムランです。今日は家にあるもので簡単な遊びをしたいと思います。はい、まず用意するものは、ちょっと大きめの水入れる容器、画用紙、100円ショップで買いました。あとは、墨汁、ちょっとあればいいです。なので、器に入れときました。筆。あとは、中性洗剤と爪楊枝あれば OK です。中性洗剤を3、4滴と水を入れて液体を作りました。じゃあ早速やっていきましょう。まずはパッドに水を入れます。はい。用意ができました。水が揺れていない時に炭を入れます。うまい。入れてないや。まっすぐだ。おー、広がってる。爪楊枝でちょん。爪楊枝で、これをこうやると、お、なんか白いのが出た。すごいいい模様なんじゃないの？腹つけてみる。で、もう一回。おー、綺麗だ。なんかも、まあ、まあ、いっか。おー、いい。俺が休止。この作業を繰り返します。みんなもやってみて。俺の方が大成功。50も。どうだ？こういうのでね、すごいのが出るっていうね。どうだ？ほら、俺の出番が来たよ。多分失敗するけど。あ、動いた。なぜこのような模様ができるというと、水の表面には水の表面を引っ張り合う力があるんです。だからこの炭を垂らすと水の表面に引っ張られて薄広く広がります。そして中性洗剤にはこのような力を弱ませる働きがあります。なのでこの爪楊枝で炭に触るとこのような模様ができます。はい、続けて模様を作っていきましょう。ここに画用紙を入れて10秒ぐらい待ちます。そしたら模様がつきます。はい、やってみましょう。何回かやると汚れちゃうので水かいてその作業を繰り返します。OK。OK。ダメだな。白と白。やばいことになった。いい模様ができた。あ、
よし、俺のベッドができた。こいまあ俺からもうやっちゃう。ど真ん中つ。俺の行こう。ベッドだ。これを取って乾かせばできます。水に変えねえと。はい。さっきからいろいろ作ってみました。俺はこっちの方がいいぜ。いや、こっ俺ちの方とこれが作った。こっちの方が100倍いい。これで大きくなれ、これは世界で一つの模様を作れて楽しいので、ぜひやってみてください。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語です。よし。